いつ岡山県内で確認されてもおかしくない状況でしたが、いざ発生してみると多くの方に予想以上の衝撃が走っていると感じているところでございます。対策会議には岡山県の職員や畜産関係者、猟友会のメンバーらおよそ30人が出席しました。高梁市で捕獲された野生のイノシシが豚熱に感染していたことが先月29日に確認されました。岡山県でイノシシの感染が確認されたのは初めてです。豚熱は豚やイノシシの伝染病で人にはうつりません。農林水産省によりますと、2018年9月以降感染が拡大し、全国の養豚場などで累計およそ37万頭の豚が殺処分されています。岡山県では豚の感染は50年以上確認されていません。今日の会議では養豚場を出入りする際の消毒や野生動物が侵入しないよう施設の壁や天井の点検を徹底することなどを県の担当者が呼びかけました。農場内にウイルスを持ち込まないっていうところが一番っていうふうに思っておりまして、関係者と一体となって生産者に指導していきたいというふうに思っております。